生成した中国をバチバチに煽る関西百貨店の大反撃とは、高市首相の台湾発言の報復で近平は日本旅行の自粛を要請。その結果、2026年の春節では中国人観光客が去年の半分となり、大阪だけで17万人以上が消えた。これだけ減れば観光業は大打撃だろう。そう思ったが、チャイナリスクを見越して中国では見れないインスタグラムに力を入れ、海外向けの発信をコツコツ強化。その結果、阪急梅田本店、阪神梅田本店、高島屋大阪店、大丸心斎橋店の2026年1月売上は全部去年を上回った。理由は単純で、中国人が減った分日本人客が戻ってきたのと、中国以外の国の富裕層の囲い込みができたから。実は外国人1人当たりの観光消費金額で、1位のドイツは 43.5 万円、2位のイギリスは36万円、3位のスペインは35万円。欧米勢が消費を支えている。また高級ホテルの星野リゾートもアジア客依存からの脱却が不可欠だと早々に手を打ち、中国以外の客を確保し稼働率も安定。おやおや、中国の渡航自粛で1兆7900億円の経済損失って叫んでいたマスコミさん、最近おとなしいが息してますか？